2024年1月1日能登半島を襲った巨大地震。こちら輪島市河合町です。昨日の地震で大規模な火災が発生しました。まだ白い煙が最大震度7を記録した輪島市は深刻な被害を受けました。道路は寸断され多くの集落が孤立。火災が起きた朝市通り、およそ240棟が焼失しました。輪島市の住民2万3000人のうち1万人以上が避難生活を余儀なくされました。1月16日被災地輪島からテレビ東京に一通のメールが届きました。送り主は輪島塗の職人でした。輪島市は震災で壊滅状態です。なんとか明るい話題を提供できればこの土地に留まってくれる人がいるのではないかと考えています。このまま輪島から人がいなくなってしまうのではないか。混乱が続く被災地からの悲痛な訴えが綴られていました。メールが届いた5日後、私たちは送り主を訪ねました。古込和孝さんです。こちらの。はい、そうですね。足元気をつけてください。土足でどうぞ。土足で大丈夫。大丈夫です。工房を兼ねた自宅には住めなくなり、七尾市の親戚の家に避難しています。そうですね。本当にこんなような状況で。こんな感じでなってるんで。床には割れた茶碗が。捨てましたけど、はい。8割から9割ダメで。塗り上がるまでに1年間かけたものがこうなってしまうとちょっと心は折れそうになるんですけど。長い時間をかけて作られる輪島塗り、土台を作る生地、漆を塗る塗り、装飾を施す花色、工程は120以上に分かれ、一つの作品に8人ほどの職人が携わります。中でも漆を塗った布を生地に貼り付ける布着せや、地の粉と呼ばれる輪島産の珪藻土を焼いて作った粉を漆に混ぜて塗るのが特徴で、他の漆器にはない丈夫さを作り出します。古込さんは漆器に装飾を施す沈金を得意とする作家です。仕事してると心地いいですね。動物の毛を再現した毛彫りと呼ばれる表現方法は、輪島塗職人の中でも古込さんにしかできない唯一無二の技です。輪島塗の生産額は
1991年の180億円をピークに26億円まで減少。人口がこの5年で1割減少している輪島市では、職人の数も減り続けています。そこに地震が追い打ちをかけたのです。いわゆる田舎の古込さんが職人仲間の工房を案内してくれました。辻さん、お疲れ様です。生地作りを担当する辻正隆さん、古込さんの作品作りに欠かせない相棒です。辻と言います、よろしくお願いします。テレビ東京様と申します。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。辻さんの工房も地震の被害を受けていました。すごいね。すごいです、ね、すごいね。ちょっと目も当てられんぐらい。これも全部倒れてもバラバラで、もう分からなくなってる状況なんですけども。玄関先で打ち合わせ。実はあるプロジェクトが動き出していました。被災を免れた輪島塗を持ち寄って作品展を開きたい。このプロジェクトを輪島の未来のためにと名付けました。どうしてこのグループ名に？本当に今未来が見えないんですよね。やっぱりここで根付いてきた人間なので、なんとかその自分たちの輪島っていうところの将来のためには何をすべきかっていうことを最初考えて。未来が見えない今だからこそ、賛同してくれる仲間を集めるため職人たちのもとを回ります。やろうと思いますって話したのが、輪島塗の製造販売をしている塩安さん、古込さんの良き相談相手です。何日かもちょっとわからない。きっと塩安さんなら受けてくれるんじゃないかなっていうのが、不思議な縁でね。彼と初めて知り合ったのはね、前の能登半島地震の時なの。16年経ってからまたこんな話を持ってきてくれるっていうのはね、なんか不思議な縁よ。これは前の能登半島地震、古込さんの頭の中に苦い経験がよみがえります。2007年3月、輪島市は最大震度6強の地震に襲われました。震災前は640箇所ほどあった輪島塗の事業所は1年で540箇所ほどに減りました。ここにあの人は確かにいたし仕事もしていたのに、あれがきっかけで結局仕事を、ね、辞めることになったので、それと同じことが今また、ね、起きようとしてるの。これ以上職人が町を去るのを何としてでも食い止めたい。しかし恐れていたことが現実のものとなっていました。近づかないんですけど、まあ、戻ってくることはないと思います、まあ、仕方ないですね。輪島市から130キロほど離れた石川県能美市。震災のあと輪島から移住してきた職人がいます。古原秀樹さんです。本当に繊細な線を引くときは呼吸を止めて作業しますね。輪島塗が生きがいみたいなとこもありますし、繊細な筆さばきで描いていたのはきらびやかなもみじの蒔絵。個人の作品展も開催する腕利きの伝統工芸士です。この日古原さんが向かったのは輪島の自宅でした。ようやく道路の通行が可能になり、
荷物を取りに行くことができるようになりました。古原さんの集落は地震発生直後に孤立しました。自衛隊のヘリコプターに救助されたのは5日後のことでした。車で近づけるのはここまで。自宅まで歩いて向かいます。いやひどい。周辺の道は地震の凄まじさを物語っていました。こちらが自宅なんですけど、こちらに向かってこう傾いてるんで、ちょっと足早に通った方がいいです。築200年の古原さんの自宅、全壊認定を受け住めなくなりました。だいぶ散らかってますけど、こういうのもかなり片付けた方です。作業していた工房はこの状態。大変です。はい。すると、これもしかして、これ完成してたものですね。綺麗ですね。これペンダントで。本棚の下から見つかったのは15個の輪島塗のブローチでした。ちょっと。2ヶ月かけて完成させたものです。輪島で生まれ育った古原さん、地震が全てを変えました。これからもずっとここで仕事するんだなって思ってたんですけど、それがもう本当突然1回の地震で崩れてしまったんで、戻ってくることはないと思います。まあ悲しいですけど、まあ、仕方ないですね。前向いてやっていくしかないですね。一人の輪島塗職人が輪島を去りました。数日後、古込さんの家を訪ねると、夫婦で片付けに来ていました。妻の幸子さんです。絶対あるはずだよって言って見つけられなかったが、古込さんの才能を一番近くで見てきた幸子さん。しかし、車の中で不満が爆発しました。やってることがどんなことか分かってるからゆえに、言われるともう何も言えなくて、何も言えなくしてるのはあなたなんですよって言っても、そんなことない、だってしょうがないだろうっていう感じで、俺4月のこれが終わるまで何にもできないしって言ってバサッて切られましたからね。古込さんの頭の中は輪島塗のことでいっぱい。生活の再建が後回しになっていました。多くなってきて機嫌が悪いとかって逆に怒られて、機嫌が悪くなるよね、口も聞きたくないに決まってんじゃんみたいな、なんでそんなこと言われなきゃいけないのみたいなぐらい気まずくなった古込さん。ちょっと入って、思わず車から出て行ってしまいました。そんなで大喧嘩ですよ。2月上旬、
古込さんのもとに嬉しい知らせが舞い込みました。では、2月の21日から名古屋三越で開催いただく、輪島塗り職人たちの作品展、名古屋の百貨店で作品展が開かれることが決まったのです。震災後初めて掴んだチャンスに必死で思いを伝えます。もっと能登のものや輪島のものを応援しなくっちゃっていう気持ちになってくれることが今回の僕の役割だと思ってますので、またそのところもぜひご理解いただいてですね、ご尽力いただければと思っております。古込さん、早速ある人に連絡をしました。その相手は輪島を去ったあの職人、古原さんです。作品展の日程を伝えます。果たして来てくれるのでしょうか。作品展まであと2週間。この夜、職人たちが次々と集まってきました。よろしくお願いします。よろしく、はい、待ってます。午後8時。よろしくお願いします。インスタライブを行います。あ、こんばんはって言ってくださってる方います。こんばんは。輪島未来のためにの代表の古込です。輪島の未来のためにの副代表をやってます辻です。作品展を PR しようと人生初のインスタライブに挑戦です。はい、ありがとうございます。今ちなみに聞こえてますよっていうコメント。不慣れな職人たちが必死で自分たちの思いを伝えます。なるほど、はい、特徴かなと。自分は中島中米漆器店の6代目でして、震災の直後でどうしても輪島全、自分も含めてなんですが、輪島全体が落ち込んでいるような時に、ちょっとこういうふうなせっかくなんで今あるものを百貨店に持って行ってみんなに見てもらおうっていうのはすごく今後の輪島のためにもなると思うし、また盛り上げていけるんじゃないかなと思いまして、参加させてもらうことにしました。今回19社、参加することになっていまして、はい、で職人さんであったり、漆器店さんだったり工房さんだったり、はい、それぞれがやっぱり職人さんと直接つながる仕事なので、仕事を、作っていくっていうのが僕たちの今使命だと思ってます、応援コメントもたくさん寄せられました。今日はありがとうございました。ありがとうございました。輪島頑張るぞ。はい、ありがとうございます。はい、終わります。素晴らしいね。私なんてもそういう方、現代って怖いですよね。作品展前日、名古屋、準備が大詰めを迎えていました。はい、よいしょ。そこには古込さんたち職人の姿も。久しぶりのスーツ姿です。瓦礫の中から救い出された輪島塗りが店頭に並びます。今回集まった商品は全部で600点。コップからお椀まで、震災を生き抜いた輪島塗りです。古込さんが慎重に取り出したのは、これはコップのやつですね。月の光を見つめる狐の壁掛け、その名も月光です。得意の毛彫りで表現した
古込さんの渾身の作品です。そこへ、おお久しぶり久しぶりです大丈夫でした輪島を去った職人の古原さん、震災以来の再会です。おおすごいね。いやちょっとよくあったね。少ないんですけど。いやいやいや、残っとったことが。おお綺麗。すごいね。よく大丈夫やったね。本当に。結構本の下になってたんですけど。うん、大丈夫かなと思って。本棚とか倒れんかった。本棚全部倒れました。そして3日ぐらい前に、すごいすごい、やっと見つけてきた。何だかから本棚の下から救出したあのブローチです。あよかったね、うん、よく無事で助かってくれただけでありがたいです。よかったです、うん、もう一時はもう諦めてたんで。見つけた時は15個ありましたが、商品として出せるのは5つだけ。震災を生き抜いたブローチが店頭に並びます。皆さん元気でほっとしました。なんか僕よりみんなパワフルな人ばっかりなので、また元気もらったようなそんな気がします。まあこれからまた再出発っていうそういう気分で今います。入ります。気をつけて、ええ、よろしくお願いします。もしもしまたね、はい、お疲れ様です。ありがとうございます。いよいよ明日作品展が始まります。輪島の未来のために、初めての作品展がついに開催です。古込さんも最終確認に余念がありません。お客さんも駐車券もらうし、作品の大ファンというこの女性、輪島塗りへの変わらぬ思いを古込さんに伝えます。どれも大丈夫でした。よかったですよかった本当、ね、うん、これが本当手で作ったのかなっていうぐらいな細かさと綺麗さで、あと見ててすごい見飽きないんですよ。ずっと見てられて。そして店頭には着物で接客する女性の姿が。妻の幸子さんも来ていました。綺麗だったんですよ塗りが。あの次買うならって思ってたら、はい、もうこんなことになってしまって、はい、もう今しかないと思って、はい、ありがとうございます。お客さんがお椀を気に入り購入してくれました。ちょっと違うんですよね。ここまでずっと走り続けてきた古込さん、いやこれ全壊した家屋から出てきたんだよなとかって思いながら見てるんですけど、ほぼほぼ奇跡だなって思いながら、やっぱり残念ながらこの仕事好きなんだなって今つくづく思ってます。輪島に戻り近所の海岸にやってきました。もともとここ海水浴場でね、夏は二人でよくお昼にお弁当を持ってで食べたりとか。名古屋から戻ると目の前には輪島の現実が。
結局1ヶ月悩んだって2ヶ月悩んだってそうやることは山積みだし進んでいくしかないし何もしない元からが何もしないではいられない性分なのでえ？あなたに。あ、俺じゃん。次の課題は工房の再建です。続けていくこと、復興していくことっていうのが一番の恩返しなんだと思う。うん、それぐらいしか。ないしね。お返しできないし。町もだし、で、ね、塗り物だけじゃないしね。すべては輪島塗を絶やさないと。